写真撮るぞ。頑張ります。ほら、来いよ。なかなかいい感じっしょ。ここをこうして、よっと、やばで、最後の仕上げ、なかなかいい。めっちゃいい感じ。ねえ、はあ、何見てるんですか。私からの忍びっきだ。お願いします。どうしようかな。してみよう。無念です。私の番ね。私からのスレビックだ。不要。どうしようかな。ごきげんよう。
中でヤバいことやっとんねやろ。はよ出てこんけ。そう。おう。おう。強くなった気がするぜ。強くなったな。またいい女になっちゃった。やった。貴様。なあ。
行くで行くで、いいぞ、頑張れ。おいおい、こんなもんまで持ち出してんのかよ。ここに小笠原がいたとこでどうしようもねえだろ。おい、そこの文字頭、やべえ。さっき組めといた野郎か。こいつらネズミやで、捕まえれ。おい、聞こえんのか。とりあえずここは逃げた方がよくない。同感だ。逃がすかい。ここで死ぬんや。踊れろ。やっても。やわらかにお願いします。頑張ります。奥の手。じゃあ。いやー。どうしたんや。いざ。やんのか。勝てますかね。よし。なめんなよ。出てんのか。や。元気満々やで。やってないや。死ぬ気で何おもろいことやっとるんや、アホンだら。やろう、いきなり鉄球振り回してくっかよ。死んだと思った。カズヤ、あいつは近江の頭補佐だ。頭補佐？石尾田礼二って名前だ。見覚えねえか。いや、どうかな。あのランクの人間ならカムロ町の幹部会にも必ずいるはずだぜ。つまりお前が撃たれた現場にも。ん？なんや、見覚えあるの、そこのもじゃもじゃ頭。はあ、思い出したわ。我カムロ町で大工に撃たれとったやつやな。だったらなんだ。それがどないしてここにおるんや。聞きてえか。涙もんの苦労話だぜ。ハンカチ用意しとけ。はあ、そんなええ話なんか。あ、話し合ってくれんのか。
アホか、あの世で勝手に抜かしとれ。よっしゃ、もう一丁行くで。くそ、来るよ、一番。ガーンと言ったのか。みんな、あんな鉄球でやられたらひとたまり。だけど、他の連大丈夫だ、さっき見てただろう。あの様子じゃ怖くて俺たちにも近づく。どうしようかな。とりゃ進めろ。とっておき、やってやろう。くれ、俺の番だな。チョコまかしよってボケが。
まだ動くのか。どないしたポンコツ、もっと気張って動かんか。よーし、行け。サッチャン、足立さん。ぺしゃんこやな、ご愁傷さん。せやけど女はちっともったいないことしたの。大気やったのに。なんや、動かへんやないか。一旦仕切り直したい。お前がタイプだとよ、変なのばっかに好かれるよな。うるさい。でもマジでへこむわ。おい、どないなったんや。やつらは潰されたんか。はよ確認せえや。いらっしゃい。あの、俺ら飯を食いに来たんじゃなくて。は？え？え？
た。うん、分かった。あんたがそうしろというのなら我々は従う。ああ、この状況で残された選択肢はもう多くはないだろう。ソンヒ、荻窪豊は何と？手を貸してもらえるか、春日。近江連合の兵隊がここへ来るまで約2分。だが偽札作りの痕跡を燃やすのにはもう少し時間がかかる。偽札作りの痕跡を燃やす？偉人町の偽札事業はもはやこれまで。荻窪がそう即断したよ。近江連合が随分な手間と時間をかけて肉の壁へ照準を合わせていたのに気づけなかったのが原因だ。全ては我々の手落ちと言わざるを得ん。ただし偽札事業をやめるにせよ、偽札と荻窪豊とのつながりだけは全て闇に葬らねばならない。そのために全てを燃やす。これは私の判断だ。半順儀、お前が火付けの指揮を取れ。ソンヒ、火を使えば監視システムも機能しなくなります。我々の住処もなくなる。唯一の居場所をなくすことになります。ここにいる者たち全員が。ああ、全て承知の上だよ。出過ぎた口を聞きました。お許しを。やあ、ひばりをもうちょり高城はしがろった、サドラ。荻窪を救うために全部灰にしちまうのか。自分たちを捨て駒にして。快適とまではいかないが、荻窪だけが我々の居場所を真剣に案じ、そして実際にそれを作ってくれた。だから荻窪には感謝の念しかない。我々は彼の捨て駒になるためではなく、彼への長年の恩義を返すためにすべきことをするだけだ。それって平たく言いや放火だぞ。俺たちにもそれを手伝いって？いや、お前たちには近江の兵隊をここで食い止めてほしい。追い返せとまでは言わん。ただここを焼き払うだけの時間を稼いでほしいんだ。でもよ。頼む、力を貸してくれ。孫妃、頭お上げください。しょうがないわね、頭上げてよ。え、私正直言うと前からあなたがいけすかなかったし、荻窪を助ける義理もない。でもプライド高いいい女が頭下げるなんてよっぽどのことよ。
この人が言ってる恩義を返すって気持ちは口だけじゃない本物だよ。わかるでしょ。そうだよな。すまね、男は女の気持ちってのに鈍くってよ。いや、俺は最初から伝わってたけどな。かたじけない礼を言う。じゃあやるよ。サエコさん、うん、ありがとう。Mm-hmm.